子園で銅板始球式。シンガー、ソングライターのあいみょんが坂本誠志郎捕手32に向けて力強い1球をノーバウンドで投げ込んだ。ノーバンで届いたので良かったんですけど、欲を言えばストライクでまっすぐ行きたかったですと苦笑い。なんかすごいな。オカリナみたいやな。もうちょっといいショットなかったのか。ぶっちゃけスポーツ選手でもない女性でノーバンで届くのかなりすごい。ノーバンって坂本が前出でなんとか取っただけやん。こんなフォームのピッチャーいたよな。ワイがもし本当にノーパン始球式してもノーバン始球式右向き矢印オスザル釣りたいだけね。はいはいと誰も気づかない。ノーバン始球式って昭和から擦り続けてるネタやけど、正直キーなぐらいしか興奮しない。長岡はオカリナに似てるからオカちゃんって呼ばれてる。あいみょんはオカリナに似てる。長岡は菊池姫奈にも似てる。つまり実質菊池姫奈のノーバン始球式。くのりがこんな感じやったろ。